ブラックボルトはどのように咳やくしゃみをするのか。ブラックボルトというと囁き声でも街を破壊するほどの威力を持っていますが、そこで気になるのがどのように咳をしたりくしゃみをしたりするのかということです。ブラックボルトは精神的なトレーニングによってどんな時でも声を出さないようにしていますが、くしゃみであったり咳は生理現象のため、これをトレーニングだけで完全に抑え込むのは難しそうです。ただ結論、ブラックボルトは普通に咳やくしゃみはすることができます。それというのもブラックボルトの力は言葉と結びついていて、言葉を話した時の振動で破壊することができますが、言葉を発しなければ咳やくしゃみもすることができました。